さあ、それでは両チーム準備の方は OK でしょうか。できるだけパスできて、今日どんでから帰りは、キックオフ。このことをすっかり忘れとって。さあ、久々に体を動かす、そんな面々もいるでしょう。そしてサッカー大好き有名チーム人物スワームズ、再びこのエアスタのピッチに戻ってまいりました。通常は45分半ですが、この戦いはいろんなものを加味した上で15分半でゲームが行われます。さあ一気にマラドーナがサイドをかけながら落としましたが、さあ背番号59、楢崎選手、さあそれではこちらマイクの方には九州レジェンズ監督の山本真陽明です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。2年ぶりにこのベアスタッフ地にスワブス VS 九州レジェンズ帰ってきましたね。見事に2年ぶりの雨雨が降る中でプレスタの思い出しました。さあ、あの2年前と同じように降りしきる雨の中での戦いとなっております。さあ監督として九州レジェンズにはどんな言葉を投げかけましたか。応援団、単なるファンですから。いや、はい、基本的にカヨさんはねプレイングマネージャーということで、いつでもピッチに踊りたい準備ができているという、あのミーハーにあの上に行きますって言ったらこういう状況になりました。いやー、しかしどのタイミングでカヨさんがピッチに出るのか、この辺りも楽しみなところですよね。本当に邪魔にならないようにですね、まあ本当に皆さん今日の日のためにですね、結構久々にやっぱちょっと体を動かして今日のこの日を迎えた方多いみたいですよ。コンディション調整に余念がなかった、はい、そんな感じですかね。ああ、若干の体型がね、あそこのところもね大きくなった方もいらっしゃいますけれども、それでも気持ちの日本に、そうですよね、まずは安全第一、そういうところでゲームの方が行われています。さあ、それでもやっぱりね、遊び中ながら皆さん勝つ気でいらっしゃいますからね。いや、はい、これはもう本当にこれは皆さんやっぱり勝負師ですね、はい、楽しませるところもあれば、はい、ガチでやるところもあるということで、悔しがるところは大丈夫だったね。さあ杉選手からまだどう山下選手のボールが始まりました。非常に雨でね、スリッピーなピッチ条件ということもあって、ここあたりはどういうふうに影響するかです。小堀選手は、あの頃と変わらずドレッドヘア。そうですね。まあ、ヘアスタイルで言えば、ディエゴ・カトマ・マラドーナも引きを取らない。さあ、ボールが集まると会場がざわつくんです。どんなプレー見せてくれるのかな。おー、見た。あ、見た。おー、激しいコンタクトだ。マジ悔しがり、悔しがりが長い。ためがありますよね。さあ、ビルドアップ。お、中原くん。大久保のフィード。14番はですね、今明太ワイドで、コメンテーターをしております、中原くんです。中原選手、アビスパ福岡でのバリッバリのキレッキレのプレーもね、記憶にしっかり残ってますよね。今も結構子供たちにサッカー教えてるからですね。まあそこあたりはね、下手なプレーが見えない感じになりますよね。中が悪い。さあ連携が勝負の鍵になりそうです。さあまだ両チームとも決定的なチャンスは迎えてない感じですよね。そうですね。なんとなく今ウォーミングアップしてる試合をやりながらウォーミングアップをやっている、そんな加代さんの指摘もありました。さあ九州レジェンズ、なかなか両チームとまだ決定的な瞬間を迎えていません。
さあ19番佐賀選手、モロ佐賀選手、楢崎選手、ボール上げて残ったけど取れた、あ、取れた、スリッピーな道ですかね。いや、しかし15分というあっという間ですからね。気がつけば前半が終了、そんなこともありえるかもしれません。さあプレーもそうなんですが、芸人には芸人のプライドを笑わすところは笑わす、そういった宿命も背負って今回スワークスの名店はピッチに立っているかと思います。いや、そこがすごいですよね、皆さん、ね、難しいところですよね。流れの中でいかにネタを挟むのか。さあ、着きました。さあ、ゴールがゴールラインを終わりましたね。この日です。さあ、この試合1本目のコーナーキック、誰に合わせていくのか、ここあたりも注目です。さあ、ゴール前での攻防も見どころです。さあ、ターン、難なくスルーして、ホワイそんなに動きをかけて、思いやる気持ちを忘れないでほしいですね。今日の打ち上げなんか盛り上がりそう。打ち上げのためのいい運動、そんな捉え方もあるかもしれません。いやいや、盛り上がる、まあ、反省会、どうでしょう。さあ、ここでどういう攻め方するのかな。なかなか決定的なチャンスが生まれませんね。サッカー大好き有名人チーム、スワープス VS 九州レンズの戦いです。さあ、サイドラインを割ってスワープススローイン、両チームともに非常に連携が深まるタイミングがいつなのかという感じでしょうかね。やっぱ雨っていうのは雨のせいします、します。この雨が上がればしっかりと連動が生まれるのかもしれません。さあ、今から見せますよ。さあ、田中さん、ここは来ました、来ました、 T5 か T5 まだ T5 低くボールを前に振りと、なかなかチャンスがありませんね。しかし、こう言っても小林弥生選手、興奮同様ですよね。いや、本当に現役ですよね。来た、セーブ。2年前の戦いは3対3の乱打戦でしたが、ね、今日はいい意味しまったゲーム展開。ね、なんとなくお互いまだ警戒してますもんね。まあ、プレー自体も警戒してるのか、怪我にも警戒してるような。ね、チームメイトにもそんなことはないですね。さあ、ボールを取りましたよ。さあ、北本佐野選手、長崎ボールを持って、さあ、ゴール前を伺う、現役監督頑張れ、駆け引きだ、駆け引きだ、駆け引きだ、わあ、福島選手、フィニッシュかと思われましたが、おっと、ここでレフェリーのホイッスルが鳴りました。なんとフリーキックですか。来た、誰が、誰が蹴るんだ、みんな譲り合ってる、そんなところで譲り合う。前にしてます。これもしかすると元佐野選手、三原弘樹、あの時の往年のフリーキック、鮮やかな弧を描くフリーキックを見せるというのか。壁に当たりました。いや、しかしね、でもやっぱりあの九州 J クラブ所属の選手たち、特にまた佐野選手たちのね、やっぱサポーターはあの時のキレッキレの動きが脳裏に焼き付いてますからね。
高値狙っていきますね。さあ、再びこのタイミング、コーナーキック、さあ、九州でレンズ、いけるか、おカウンター狙いたいところです、スワーブス、スワーブスの逆襲、電光石火のカウンター、リーゴ、カフィグマのルール、クロスを上げた、おっと、さあ、ボールがこぼれてね。サイドチェンジっぽかったんですが、またも悔しがる、そして怒る、容赦ないですね。さあ最後のスリー、まだ前半戦ですが、若干選手たちの運動量が少し減ってきた感がありますが、大丈夫ですか、選手たちのフェンスオフィバムラ、ほぼ九州レジェンズメンバーチェンジできませんので。そうなんですよね、メンバーギリギリなんですよね。だからこそ佳代さん、佳代さんがどこで登場するか、佳代さんがボールを持てば道が開けますから、ぜひここぞという場で監督自ら、いや本当ご迷惑かけるんですよ。おっと、いけ、監督であり応援会長の佳代さんのエールが背中を押す。さあ九州レッズコーナーキック、ゴール前いけ。さあ瀬戸が出たスワップスですが、千葉からボールを持って前でリード、ここで取られた、なかなか切り出すことができません。なんかいい感じになってきますよ九州レッズね。時間の経過とともにだんだん連携連動が生まれてますよね。今日のために少し体作ってます。少し、さあしっかり今日のために体を作ってきたはず、そんな山本の会を発表することもありました。怪我しないで一生懸命皆さんですね、ちゃんと作り込んできてるので、よっしゃ、いいですね、シュートコースが開いたらゴールを狙うんだ、はい、まさにサッカー選手の修正ですよね。背番号4、桑原選手のシュートでしたな。前半です。まだ0対0、両チーム無得点。スコアが動きません。ペース配分はどうでしょうか。さあ、ボールを持った前さあ、ラーナー崎選手、右サイド対応ですよね。クロスを上げるか、おっとゴール前、ファイティングスピリッツコバビ、素晴らしいですね、素晴らしい、チーム怪我しないで、いや長崎君走りますね、エンターテイメントと言いながらだんだんガチの様子になってきましたよね。やっぱみんな点数欲しいですよ、点数欲しいですよね、はい、誰よりも拍手をもらいたい、はい、誰よりもフラッシュを浴びたい、特にスワーブスはね、そういうところあるでしょうしね。さあなるべく多くのゴールが見たい、なるべく多くのゴールが見たいものだ。さあ九州です、山下選手から、おっとインターセプト、これがなかなか止まらない、スタートボールマークコボリー、そして足が上ってます、もうちょいこれ予想の上にしまった展開ですよね、もっとランダ戦の可能性があるかなと思ったんですが、いやマジですよ両チーム、さあ来たか、ダブちゃん、予想させないぞ、決定的なところまではなかなかいかない
さあもう前半も残りますかといったところ、終了間際にゴールが欲しい両チームだ。さあ何度となくもっと低いところから来た、さあこれで言えない、決めるか、いただきたいと思います。さあこの激闘はハーフタイムを挟んでまた後半戦行われますので、こちらの方も要チェックです。それではご来場の皆さん、再び議場の方にご注目の方、 It's elimination time again。